愛知がなんか名産地ってちょっと聞いて、色がすごくいい、はい、美味しい。じゃあどうもすいません、はい、またお願いします、はい、ありがとうございまたおます。願いします。
すみません、じゃあすみません、半端なんですけど2匹お願いします。すみません。